きそばを使ってフライパンを使わないカルボナーラを作りたいと思います。はい、今日の材料はこちらです。まず卵黄1個、ベーコンが3枚、玉ねぎが4分の1個、そして焼きそばが1パック、とろけるチーズが1枚、牛乳、生クリームそれぞれ大さじ2杯、すりおろしにんにくが1つまみ、塩コショウが2つまみ、そしてバターが 5g です。じゃん、こちらのクッキングシートを使って作りたいと思います。クッキングシートを正方形に切りました。真ん中に焼きそばを置きます。そしてこの上に玉ねぎをのせます。次にベーコンをのせます。最後にとろけるチーズを上からのせます。そしたら両端を持って、そして端っこを縛ります。ひねって留めます。で、こちら側も端をひねって留めます。このようになりました。電子レンジ 500W で4分加熱します。4分加熱してきました。では中身を開けます。ここにバターを加えます。そして混ぜます。ここに卵黄をのせて完成です。卵黄をそっとのせます。はい、これで完成です。電子レンジだけで作った焼きそばのカルボナーラです。卵黄を崩して食べます。すごく美味しそうです。いただきます。麺もすごいもちもちしてて美味しいです。ということで今日は焼きそば風のカルボナーラを作りました。すごくもちもちしてカルボナーラのソースとよく絡み合って美味しかったです。具材を全部一緒に麺に入れてくるんでチンするだけで、出来上がるのですごく簡単です。ということで、皆さんもぜひ焼きそば風カルボナーラ作ってみてください。この動画がいいと思ったらいいねボタンを、そしてぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。そしてじゃん、私が出版している卵ソムリエゆかりの卵大好き、あなたの卵料理が100倍美味しくなるレシピという卵料理本です。こちらはまみちゃんこと私がテレビでご紹介した卵の得技が載っている得する家事という本です。こちら両方合わせて Amazon や書店に置いてあります。ぜひチェックしていただけたら嬉しいです。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。